疲れ様です。ありがとう。マコ、物販、森進、明君、ななみん、ひかる、たま、よしおん、ひやん、しど、えいたくらさん。ありがとうございます。ちょっと、45分間ぐらい、配信、しようかな。そうなると、4時、4時20分とかまでですか？ちょっと教えてもらえるとありがたいです。ごめんね。板倉さん、マー君、吉香菜さん、 F ひろふみ、本、赤井蔵さん、あっき、ゆうゆう、すうや、ちゃんこくみん、シュガーレイ、しげ、かえるさん、さっきさん、猫、本、けんけんけん、チェロさん、こんにちは。25分まで。ありがとう。教えてください。45分配信です。技術研さん、おひでさん、よしおさん、こんにちは。通勤中？通勤中。お疲れ様です。寒いね、寒いね、寒いですよね。アクロオさん、カエデさん、こんにちは。ありがとうございます。ゲリラ早まりました。こんにちは。焼き焼けペヤング食べました。大きいやつ、ペタマックス。スタックさん、黒翼さん、こんばんは。黒さん、こんにちは。ありがとう。どうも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 。どうも、リュウタさん、こんにちは。ありがとうございます。お疲れ様です。本当に配信そば飯。ベッケポンム、先生、こんにちは。ベッケパープルに見える。判定機ありがとう。パープルじゃなくない、この色。じゃないよ、ピンクだよ、ピンク。パープルに見える。なんかあるあるだよね、画面通してだと色が違く見える、あるある。水溜りしびこさん、クラッシュラブ、こんにちは。ありがとう。だよ、ピンク。色描いてないか。丸竹恵比寿さん、こんにちは。ありがとうございます。
ピンクめっちゃ発色してる。ピンクの方がメインなんじゃないかってぐらい。色鮮やか、色鮮やかね。へんどりさん、マスクさん、こんにちは。ありがとう。ピンク多めです。さっき何時まで配信したっけ？ 2 時ぐらいだっけか。2時ぐらいか。先生来てありがとう。あ、授業お疲れ様です。終わったんだ。パープルじゃない。パープルじゃないよ。タッキーさん、こんにちは。足利さん、昨日はね、ありがとうございます。会議会議お疲れ様。お疲れ様です。やばい会議ってなんだろう。やばい会議ってなんだ。色合いが全然ちゃいますね。こんにちは。授業でも小学校はそっか早いよね、終わんの。テロンってなんで。今日は夜の配信で水の都の守り神ラティアスとラティオスを見るので、もし一緒に見れる方よろしく。みっちゃん、こんにちは。5時にお仕事なの。おお、5時に終わるんだ。いいね。時間、いや、時間は見てTDC、 あ、登録いつなんですか？一般の登録。えなりゆきさん、こんにちは。まだ待って。5時間授業。あ、明日？ドキドキじゃん。うわー、ドキドキする。それでも、でもと、またキャン待ちもあるのかな、その一般の。で、チャンスはあと2回？ドキドキだね、明日、当落。神木さん、こんにちは。いやー、ドキドキしますね、それは。でも絶対応募数すごいよね。配信もあるといいね、確かに。どうなんだろう。
ね、私もみんなとライブを楽しみたいですよ。本当に楽しみたいよ。だから当たってね。仕事忙しくて、え、忘れてた、それは悲しい。え、一番悲しくない、なんか申し込み期限なんか過ぎちゃってたみたいな、それ一番辛いよ。差がねもう遠い昔のことのように感じてしまうよね。でもね、楽しみな曲あります出た出た、楽しみな曲あります。分かるね、楽しみにしててください。ラグジュアリーな客席さん、こんにちは。初めてやる曲も多い多い、うん、初めてやる曲もまあまああった気がする。午後練休み、あ、そうなんだね、珍しいのかな。てか小学校で部活、小学校で部活ってある？クラブみたいなやつ？鼻歌ね、気をつけます。まあ確かに範囲はね決まってるからね、こっからここの曲ってね。だから確かに予想できるって予想できるじゃん、今回はみんなも予想しやすい。クラブって言うよね、私も中学校になって部活みたいな、そう小学校の時は何々クラブそうしやすいよね え、スポショーみたいな感じ、それはじゃあスポショー？スポショーとはまた違う？どういう立ち位置？チェロさん、こんにちは。しののめさん、こんにちは。しは部活動が小学校。へえ、そういう名前なのかな、スポショーって。なんかクラブチームみたいなことじゃない？よくなかった？なんか本格的にやる、なんか部活とも違う習い事みたいな感じかな。それだったらそれ大会とかもねありえるし、うん。竹谷さん、こんにちは。ありがとうございます。にしにし、こんにちは。学校単位で放課後練習する。あ、じゃあそれかな。あ、そう、野球かサッカーかみたいな感じだった。多分どこにでもあるんじゃない、そういうの。よくさスーパーのチラシとかでも見かける
チラシっていうかなんか掲示板みたいなところで募集みたいなこんな活動してますみたいな、一緒にやりませんかみたいな、うん、貼ってあるよね。595日、ありがとう。明るいクラブですね。そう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 。元気いっぱい。あ、そう、初心者歓迎。そう、ありがち。でも初心者歓迎は確かに惹かれちゃうな。あ、いいのかなってちょっと思っちゃう。初心者大歓迎って書いてくれると行っちゃおうかなみたいな。みんな仲良し。笑顔の写真とかね。4年生以上、うん、いや、そんな感じだ多分。意外と初心者歓迎じゃなかったパターンとかね。ねえ、タックギフトありがとうね。あるある。あ、お気軽にお電話ください。確かにあるわ、そういうのも。あ、そう、ミニバスとか、そうそう、そういうやつ、そういうやつあったね。ミニバスもあったわ。どうだった、トモさん、こんにちは。ほっぺの状態、うーん、まだ怖いね。明日にならないと分かんない。クラブ集まり、うん、仕事お疲れ様です。男女別れてんの、珍しい。普通なんかそれぞれの種目さ、男女はどっちもね入れたりするけど、てかなんならさ、小学校の時って男女なんかもはや関係なくない、一緒みたいなところもない、なんとなく。外だき、こんにちは。まあ分けてるとこもあるけど、ゲリラ配信ですね。そうですね。じゃあさ男子とかでさ、バスケやりたいなって子とかさ、女子でサッカーやりたいなって子は残念だね、それは。掛け持ち こんにちは、ありがとう。あ、ね、野球とかそうだね。メジャーのイメージ、メジャーは、あ、漫画ね。メジャーは小学校時代の話の時は清水がいるから、そういう感じ。そういうイメージ。
そう、分かれてる。メジャーね。あ、そうなんだ。あ、取れる。すごいおかしくなった。さっきまで。ここが？ここが？あ、グリグリ。ごめんごめん。グリグリ音すごかった。ごめんごめん。ごめん。もうすっごいかがんで話してるから。こんにちは、ありがとうございます。こんにちは、ありがとう。机が低い、多分ね、椅子に座んないでね、立ち膝したらちょうどいいかなって感じかな。うん、立ち膝すると立ち膝すると、あ、こんな感じ。うん、ちょうどいい。変わんない、こんな感じ。座ります、座りますよ。はあ、たまぎ2人がと、工事の人あ、まだ完成してないよ、さっきのやつ何日か後です、完成は。何の完成品？羊毛フェルトの作ってました。たまぎ人ありがとう。羊毛フェルトでなんか垂れ耳ウサギみたいな、でも犬みたいになっちゃった今のところ。一人一台パソコン入る。あー、素晴らしいいいね、今の時代は。エッテンさんギフトありがとう。え、プラットさんこんにちは。ゆきたんギフトありがとう。ね、クオリティ高いよね、それは思う、すごく。
鬼滅見てる？ 鬼滅私も撮ればよかったかな、やっぱり。エボニーさんこんにちは。お仕事頑張ってね。一人一台いいね。意外とでも楽しいよ、やってみると。量も増えると。わ。意外と。めっちゃ影になってる。めっちゃ影になってます。これさ、名前がね、薄い字だからね。カムカバさん、こんにちは。ありがとう。プログラミングの授業、あ、いいよね。やってみたい。iPad。 いや、今の時代の子供は iPad を持ってますよね。iPad なんて普通だよ、みたいな。すごいです。時代は変わりました。コメント読むとき、え、どういうこと、どういうこと。誰からのコメントかを見る。ガラケーなんて知らないだろうね。でもさ、ギリギリさ、まだ使ってる方もいらっしゃるからさ、それが、そういう方がそばにいたら、なんかそれ何から話が広がるけど、もうみんな周りがスマホだったら知ることなんてね、ないだろうね。ピンク、ピンク確かによく着るかも。なんかテニス部屋もピンクとか多いしね。塩釜神社から、ええー、行きたいね。塩釜、うん、ポケベルの CM は見たことないか。ポケベルは見たことあるよ、そのものは。ポケベル自体は、アンテナね、伸ばしてたね。シンプル、あった。黒電話使ったことある。公衆電話も、公衆電話はダイヤルじゃない、ダイヤルじゃないか。PHS は何だ。ダイヤルの公衆電話もあった。テレフォンカードね、めっちゃ使ってたよ。
何それ何それ何それ何看護師さん、ガラケーの簡易版？電波が弱い時の携帯。そうなんだ。ピッチ。まーちゃん、こんにちは。ありがとうございます。ジェネギャ、ジェネギャ、ついにジェネギャが現れた。私割と物事知ってるけどついにジェネギャが、うん、ありがとうね、ありがとう。ジェネギャ発覚、分かった。でもこれでもう覚えたわ。ピッチ、ピッチです。ちなみに今何分ぐらい？20年前、4歳だ。通信料アンカー、へえ、いいじゃんね。お安いのはいいことじゃないですか。ね。4時10分？お、ちょっと15分とか。うん。こんにちは、ありがとうございます。ありがとう。デビュー、え、ガラケー使ったことあるよ、全然。まだそういう、そこまでじゃなかったよ。そこまでなんかスマホが主流みたいな感じじゃなかった。直で繋いでたの。え、ずっと繋がっちゃう。大体さん、こんにちは。ね、何それ知らないって。意外と。そう、みんなめっちゃ詳しくない？え？なんかすごい詳しくない？赤いネックベルト。そうだね、スマホが主流になってきたのは高校生ぐらいの時かも。うん、それまではまだガラケー、ガラケーも結構多かったんじゃないかな。え、わかちゃん、こんばんは。ボキャブラ天国は有名じゃん。さすがにそれは有名すぎて。カンさん、こんにちは、ありがとうございます。初めてのスマホ iPhone だったの。私は Android でしたね。最初 Android スタートだった。アンドロイドスタートからの
メンバーになって途中までアンドロイドだったんですけど、なんか周りがもうみんな iPhone でアンドロイド使ってる子誰一人いなくて、なんかだんだんそうなってって、そうで、なんか画質もなんか iPhone いいなって思って、写真とかそういうの見てると、そう iPhone にした。そっからずっと iPhone。 やっぱ写真大事じゃんさ、仕事のね一つでもあるしね。だから iPhone でも iPhone で慣れちゃったな。うん、写メは知ってるよ、写メール。うん、ね、なんかみんな iPhone な気がする。専門窓口じゃないと処理できない。ああ今はね違うね、確かに。99% 西西調べ99% か推しに合わせた iPhone にしました。ああね、 iPhone、 でも圧倒的に多いよね。ああいい写真撮るのちょっとドボン入れたくて。え、アンドロイドってドボンできないんだっけ。写真、写真ね、写真は大事。撮影タイムのためにあ、容量ね。そっか、なるほど。まあでもね、使いやすいってそれぞれあるからね今ね。SD、 ああ写メ会に合わせてやっぱみんなも写真大事だからねあ、そうなんだ。結局じゃない、結構影響大きいね。なんか貢献してんじゃないアイドル会は iPhone さんじゃあ20分になったらランキング読むから教えて。うん、ツーショット
んばんは、ありがとうございます。今日何時から配信しよっかな、夜。うえ、4時25分まで配信。こんにちは、ありがとう。4時25分配信したでしょ。うん、迷いに迷う。うん、仕事頑張ってね。あ、20分ありがとう。じゃあランキング読みますね。え、何分かな。37分か。なるほど。やばい、またバランスがやばい。持つかも、持とう。持った。12位が、にしにしです。ありがとうございました。にしにし12位、ありがとう、おめでとうございます。13位、あ、じゃあ、12位が、たまです。ありがとうございました。たま12位ありがとね。で11位が、てつさんです。ありがとうございました。ありがとう、またね。第10位がよしおんさんです。ありがとうございました。迷ってねってどういうことありがとう。第9位が、チェロさんです。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとう、大人あかり、大人あかりだったありがとう。8位が、佐藤さっきです。ありがとうございました。あ、変わったランキング。8位が、ピースフルさんです。ありがとうございました。おめでとうございます。で第7位が、ひのにゃんまるです。ありがとうございました。うん、またね、ありがとう。そして第6位が、レナンさんです。ありがとうございました。ありがとう、どうぞ。またね、うん、またね、ありがとう。そして第5位が本さんです。ありがとうございます。本さん第5位でした。またね、来てくださいね。配信ありがとう。続けてお仕事、うん、お仕事ホワイトです。で第4位が、ルーモスさんです。ありがとうございました。ルーモスさん第4位、ありがとうございました。お、ありがとうございます。今日も魅力あるよ、ありがとうね、嬉しいよ、そう言ってくれて。で、第3位が、テーマです。ありがとうございました。第3位おめでとうございます。そして第2位が、ヒカルです。ありがとうございました。ゆらし、ありがとう、ゆらしもなんで、なんでそんなに振るの私に言うよありがとうございます。ゼロポジ第1位が、先生です。ありがとうございました。イエーイ、
ありがとうございます。あ、やっと始めてくれです。今日はあ、睡眠ね、いいお顔なかった。結構レア絵本かもしれない、もしかしたら。うん、ありがとうございました。またね、待ってますね。ありがとう。みんなもね、パチパチありがとうございます。ありがとうだよ。また、うん、また後で、また後でね。ちなみに何分今？あ、23分。うん、24分。一応25分までやるか。ありがとうございます。ありがとう。また見に来てね。千鳥風くるくるくる。うん、夜配信来てね。ありがとう。じゃあ、キリドありがとうございました。